皆さん、こんにちは。日本初の女性弁護士という素晴らしい経歴の三淵嘉子さん。実は、彼女の両親や夫の経歴もすごいことが判明しました。今回は、三淵嘉子さんの両親や子供について紹介します。また、三淵嘉子さんは元夫と死別しますが、裁判官の男性と再婚します。再婚相手の経歴についても合わせて見ていきましょう。嘉子さんは武藤家の長女として生まれ、後に和田義男と結婚。しかし、夫の和田義男とは死別してしまい、裁判官である三淵健太郎さんと再婚します。三淵嘉子さんが日本初の女性弁護士になれた理由の一つは、ご両親の教育であることは間違いありません。ここからは、三淵嘉子さんの両親が、どんな人物だったのか解説します。三淵嘉子さんの父親は、武藤貞夫さんです。貞夫さんは武藤信さんと結婚し、武藤家に婿入りします。彼は、台湾銀行に勤務しており、シンガポールやニューヨークで勤務し、日本に帰国しています。ちなみに長女の嘉子さんが生まれた場所は日本ではなく、シンガポールです。父親の貞夫さんは、男女尊卑の考えを持っていない人物でした。当時の日本では、女性は家庭に入るべきという考え方が当たり前でした。しかし、父親の貞夫さんは幼い嘉子さんに、次のように語っていたそうです。ただ普通のお嫁さんになる女にはなるな。男と同じように政治でも、経済でも理解できるようになれ。それには何か専門の仕事を持つための勉強をしなさい。医者になるか弁護士になるか。三淵嘉子さんが日本初の女性弁護士になれたのは、間違いなく父親である貞夫さんの影響だと言えるでしょう。三淵嘉子さんの母親は、武藤信さんです。嘉子さんの母親は、女性は結婚して家庭を守るべきと、父親の貞夫さんと逆の考え方だったようです。三淵嘉子さんが弁護士を目指すために、明治大学法学部に進学しようとした際には、嫁に行けない、と猛反対したとのこと。母親の信さんの考えは杞憂だったようで、三淵さんは二度結婚しています。ここからは三淵嘉子さんの夫について紹介していきます。三淵嘉子さんの夫は以下の二人です。元夫、和田義雄。再婚相手、三淵健太郎。それでは、三淵嘉子さんの夫について詳しく見ていきましょう。三淵嘉子さんの一人目の夫である、和田義雄さんとは死別しています。義雄さんは嘉子さんの実家、武藤家で暮らす書生でした。嘉子さんの父、武藤貞夫さんの親友の甥にあたります。義雄さんは努力家で、日中は働き、夜は明治大学夜間部で学んでいました。その後、東洋モスリンという紡績会社に就職しています。二人が結婚したのは昭和16年、1941、11月、太平洋戦争開戦間近のことでした。三淵嘉子さんの実家で書生として共に暮らしていた義雄さんを、三淵さんが密かに思っていたようです。父に誰か思っている人はいないかと尋ねられて答えたことから、父が二人を後押しして、交際が始まったようです。三淵嘉子さんが、なかなかプロポーズしてくれない、と、友人に話していてというエピソードもあるので、戦前のような方にはまったお見合い結婚ではなかったと思われます。戦時下の結婚生活は決して楽なものではありませんでしたが、仲睦まじく過ごしていたといいます。昭和18年、1943には長男、義武さんが誕生しました。ところが、幸せは長くは続きませんでした。昭和19年、1944、義雄さんに召集令状が届きましたが、この時は持病のこともあって徴兵されませんでした。しかし、昭和20年、1945、義雄さんに再度召集令状が届き、今度は出征しなければなりませんでした。義雄さんは中国に送られ、そこで六膜炎、胸膜炎、肺の外部を覆う胸膜に炎症が起こる疾患が悪化。終戦後、やっとの思いで帰国して、長崎の陸軍病院に収容されましたが、昭和21年、1946、5月23日に亡くなっています。政府見解に基づけば、日中戦争、太平洋戦争で戦死した、軍人、
軍属は約230万人だといいます。すべてが正確に記録されたわけでもなく、内訳も不明瞭な点が多いですが、その約6割が餓死を含む占領死者だったという説も存在します。失われた記録も数知れずといった状況のため、残念ながら正確なことは分かりません。占領死には餓死、凍死、低体温症のほか、破傷風や敗血症といった戦傷に関わる感染症、そして赤痢、マラリア、チフス、結核などの感染症が挙げられます。また極度の栄養不足による脚気や壊血病も含まれます。当時の恩給制度では戦死、戦闘による死亡が特別視されており、戦病死の場合はそれと同等の恩給を受けることはできなかったといいます。終戦後に恩給制度が改正された際には、この区別が改められました。トラちゃんができるのはトラちゃんの好きに生きることです。僕の大好きなあの何かに無我夢中になっている時のトラちゃんの顔をして何かを頑張ってくれること、いや、やっぱり頑張らなくていい、トラちゃんが後悔せず心から人生をやりきってくれること、それが僕の望みですと言って泣き笑いで旅立った雄三の最後、その帰りを待ちわびた家族、そしてたった一枚の紙で知らされる大切な人の死。作品はフィクションでも、その内容は決して絵空事ではありません。当時多くの人々が経験した痛みであり抱え続けた苦しみなのです。最愛の夫の死から10年の月日が流れた1956年夏、三淵嘉子さんは裁判官の三淵健太郎さんと再婚しました。実は三淵健太郎さんも三淵嘉子さんと同じように死別でパートナーを失っていたのです。似たような境遇だったからお互い惹かれ合ったのかもしれません。裁判官と弁護士として活躍されていた二人には死別したパートナーとの子供がいたのです。ここからは三淵嘉子さんと三淵健太郎さんの子供について紹介します。三淵嘉子さんと前の夫である和田義夫さんの間には義武という息子がいました。息子である義武さんは3歳の時に父親を亡くしたことになり、父親の顔は覚えていませんでした。戦後は三淵さんと息子の義武さん、一番上の弟の奥さんと子供の4人で福島県会津坂下町に疎開していました。電気のない農家の納屋で、ランプの明かりで床にむしろを敷いて、のみやしらみに悩まされながら寝起きしていたといいます。日本初の女性弁護士として颯爽としていたのに、もんぺ姿にボサボサの髪で慣れない畑仕事をしていた姿をむごいと感じたと、一番下の弟の武藤康夫さんが話していました。息子の義武さんは生物学者として活躍しましたが、2020年頃に亡くなっていますが、三淵嘉子と家庭裁判所という本では旧姓の和田を名乗り、インタビューに答えています。和田義武さんは母の人生は戦い続けた人生だったと話していました。日本初の女性判事や日本初の女性裁判所長となった時にも、道を切り開いていく様子をずっとそばで見ていたからわかるのですね。三淵嘉子さんが再婚した夫三淵健太郎さんには3人の娘と1人の息子がいました。すでに裁判官と結婚していた長女の中さん、21歳の次女夏さん、18歳の三女音さん、14歳の長男力さんです。父の三淵健太郎さんが三淵嘉子さんにべったりで、それが長女の中さんには面白くなかったようで、二人はぶつかることもあったといいます。前妻の死から1年での再婚ということなので、娘としてはちょっと面白くなかったのかもしれないですね。電話で言い争いになって、三淵嘉子さんが筋の通らない話をし始め、それを義武さんが止めたという話があります。連れ子たちは三淵嘉子さんのことを亡女と言っていて、家では安心して自分の思うことをそのまま口にしていたのでしょう。自分をさらけ出せるということは、それだけ打ち解けていたということなのだと思います。4人の子供たちが何をしていたか等の情報はありませんでした。長女の中さんは亡くなられているらしいとのことです。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録、高評価もぜひお願いいたします。
それではまた。